タリストの塚本ひらです。アコースティックギターを、できるだけ、プレイヤーからの僕自身の個人的な、経験から、皆さんに紹介したいと思います。今日紹介するギターはこのギター、マーティン、OM42 です。OM というのは、オーケストラモデルの略で、42というのはマーティンがつけた番号です。マーティンは、基本的に、数が、高くなるに比例して、ギターのグレードも一応上がっていくというそういう設定の仕方はしているものの、例えば D28 のようなこれ42ですけどさらに低い、数のギターでも、アコギの定番そんなギターもありますし、あと D の18のような本当に素晴らしいギターもあるので一概には言えないんですが一応はそういうことになってます。それで40番台シリーズというのは、上のところに位置するシリーズで、41、42、45とありますが、そのまず特徴は、基本的に、豪華な仕様ということですね。それで一目瞭然で分かるポイントがいくつかあるので、紹介します。まずそれを、このヘッドプレート、CF マーティンと書かれた、縦の大きなロゴですね。これが40番台シリーズから始まります。そしてこのフィンガーボードの、ポジションマーク、ボディの外周に施された、アバロンという貝を使ったインレイ、そして、このブリッジプレートの、スノーフレークスのインレイ、これらが40番台シリーズの特徴です。OM というのはもともとマーティンが始めた、開発したものですが、今では他のたくさんのギターメーカーが OM というモデルを発売しています。そして世界中の本当にたくさんのアコースティックギタリストから好まれて使われているそんなギターです。それがどうしてそうなったかということと、後々思想も含めてサウンドを紹介したいと思っています。1929年に開発されたのがこのオーケストラモデルですが、そのベースとなったギターがありまして、それを、トリプル O と言います。 O が3つ並んだ、トリプル O という名前、そのギターが発展した形がこの OM で、その一つ、違いは基本的にこのボディのサイズ、表のこの大きさと、ボディの厚さ、一緒です。何が違うかというとこの OM はこの14フレットのところでネックとボディが接合された、14フレット、そして、トリプル O の場合は、12フレットのところで、接合された12フレットジョイントのギターです。というかその1929年以前のギターっていうのは全てと言っていいほど基本的には、12フレットジョイントのギターでした。で鉄弦のギターっていうのはもともと例えばマーティンももともとナイロン弦ギターを作っていて、クラシックギターっていうのは12フレットジョイントなので、それまでもギターも鉄弦のギターも、12フレットでした。ここから、12フレットから14フレット2フレット分この2センチというか2フレット分ですね伸ばすことによって何が変わるのか。まずサウンドが変わります。ただそのサウンドを、言葉で説明するのは本当に難しいんですが、あえて言うなら音がこう前に飛ぶような感じですかね。そして理由はですねこの、ネックを伸ばすことによって、弦の長さも伸びますし、弦の引っ張るテンションが変わります。それでサウンドが変わるわけですが、大きく変わるのはこの右手の感触、指で弾いた時に、指と弦が、接する時にあんまりこのくっつく感じがなくなるというか弦離れが良くなる、そんな印象です。それがOM の、大きな特徴なんですが、
それ以外にね僕個人的にもすごく感じてて、多分 OM を持ってる人のほとんどの人が感じてる、一つのポイントはこの OM の抜群のフィット感、このネックとボディのバランス、もちろんその重量は、このマテリアルによって変わるんですが、この抜群のフィット感、特に座った時のこのフィット感というのは、なかなかないフィット感だと思います。そしてですね、この OM42 ということに関してちょっとスペック的なことを紹介すると、このボディのトップはセッツカスプルースと言われる、材です。セッツカスプルースは、主にカナダの西部太平洋側、アメリカの太平洋側のカリフォルニアの州の、北の方から、だいたいずっと、太平洋側をこう沿岸をそれにアラスカまでこう生えてる、セッツカスプルースという木です。そしてこの、サイドとバックはこれまた美しい木ですが、これイーストインディアンローズウッドという木で、木目の美しい木です。ちなみにこのギターは、2001年生、約20歳、19歳ですね。それでこの、ネックはマホガニになってます。このセッツカスプルースと、ローズウッドの組み合わせは、まあ言ってみればアコースティックギターの中では、王道的な組み合わせで、まず間違いのない、そんなサウンドです。そしてこの OM42、僕何が好きかということで一言で言われたら、なかなか難しいんですが、例えばアコースティックギターを皆さん試奏される時あると思うんですが、例えば指弾きの方、僕も指で弾くことが多いですが、よく言われるのが、小さなアタックで弾いても、すごくレスポンスのいいギターが、いいギターだと、言われますが、もちろんそれはあると思います。小さな音で弾いた時にちゃんと反応してくれる、大事だと思います。で、僕がやるのは、思いっきり弾いた時にどれだけ音が潰れないかということを、やります。まあギター屋さんでやったらそれは嫌われると思いますが、それも大事だと思ってまして、でこのギターというのは、思いっきり弾いた時強いアタックで弾いた時でも、音のクオリティが落ちない、そんな感じがします。例えば小さいスピーカーで、ボリュームを全開にしたら、例えば歪んでなくとも何かこう無理をしているような、音になるんですが、でその大きいスピーカーで、大きくしても、余裕感がある、同じ音量で聴いていても比べても余裕感がある、僕にとってはこのギターはそういう、感じがするギターです。じゃあ実際にこの曲を弾いてみて、皆さんにちょっとサウンドを聞いてもらいたいと思います。今ダードガードチューニングといって DADGAD というチューニングしてまして、この6弦が、D の音、1弦も D の音、になっています。オリジナル曲で、焚き火というオリジナル曲を、弾いてみたいと思います。
どうでしたか、焚き火という曲をやってみました。そうですね、こんなサウンドの、OM42、素晴らしいギターだと思います。そうですね、このマーティンというの、例えばこの OM でもいろいろ先ほど他のメーカーも作っていると言いましたが、例えばそのマーティンはもうすごく大きな会社ですが、小さな、アメリカの例えばハイエンドな、アコースティックギターを作っているサンタクルーズとか、ボージョアのようなそのカンパニーの OM に比べると、例えばそのいろんな部分の成功さっていうのは、その小さなカンパニーが会社が作っているものの方がその細かいところを突き詰めた部分は、そっちの方が勝つと思うんですが、実際にこの マーティンの OM を弾いてみた時になぜかこのやっぱマーティンの音がする。それはまあすごいなと思います。なのでそのそれも言葉ではなかなか説明できませんが、やっぱりマーティンの音だなと、思います。そんな今日は OM42 を紹介しました。次回また、次違うギターを紹介したいと思いますので、よかったら見てください。ありがとうございました。